3匹のデカプー夢福キー始まるよ。キャンプに出発。みんなキャンプ行くよ。キャンプお利口さんにね。服どこ？はい、みんなでキャンプ行きます。9時5分出発します。首都高は今のところ順調です。今のところね。このままスムーズに着きますように。事件発生。
一旦荷下ろしをざっくりして、とりあえずお昼食べます。みんなもう自由に楽しそうです。ふくふく、みんな自由だね。楽しいね。ゆめち、ゆめ、楽しいね。広い。いいね。帰
気持ちいい？うん、確かにいい感じっぽいもんね。これはね。うん。キーくんはなんでそこで寝てるの？ついてる。なんだこれ。キーくん、タカちゃんとこ行って、タカちゃん。タカちゃんとこ行って。足に引っかかったね。うん、あっち。そう、あっち。そう、お利口さん。そう、これお座りして。お座りは。お利口さん。そこで待ってて。涼しいでしょ、そこ。みんなも待って。うん。スポットクーラー。でも結構涼しいよね。